タイトル、くしゃみをよけろ。さあ妄想してください。イメージしてみてください。あなたは満員電車の中にいます。窮屈。でもこの時期花粉症の季節で車内のみんながどうもくしゃみをしている模様。やばいやばい、あんまりあれに当たりたくないということでくしゃみをよけていきます。さあ横の人がくしゃみをしたらおっと危ない。横の人がおっと危ない。もうみんな拍手拍手ほんとしてるわっていうことで、まずは一回横によけて、しっかり横によけて、今度は真正面の方が思いっきりくしゃみをしたのでよけろ。さあ見たことある動きでしょ。マトリックスのようにくしゃみをよけろ。と戻って、もう一回、また横の人がくしゃみ、また横の人がくしゃみ、また横の人がくしゃみ、もう前の人もくしゃみ、もう全部よけるために頑張って後ろまでそろう。全部よけきれた。以上です。